はい、こんにちは、ジュリアです。カード開封動画264回目は2012年発売バイスクルクイックシルバーです。このクイックシルバーを直訳すると水銀の変化というような意味なので、メタリック系のデザインにはなってるんですが、これ実は V2 なんですよね。 V1 の方が同じ2012年出ていて、そちらの方は2500個限定生産のリミテッドエディションになっていて、縁取りが全部メタリックインクが使えているバージョンが発売しています。で、このクイックシルバーなんですが、前回開封したバイスクルアメリカーナの、レッド V1 の方と同じくサークルシティカードカンパニーというところから出ていて、デザインも同じラッセル・カンシバルという人がデザインしています。それでは開封したいと思います。箱を見ていきます。バイスクルクイックシルバー、横面がマジックフィニッシュメイドインザ USA、 反対側がサークルシティカードカンパニーインディアナポリスインとなっていて、上面がポーカーとカード当てで使えるようにハートのジャックとマークが入ってます。バック面の方はクロージャーシールなしで、端っこの方がですね、こんな風にフェードエフェクトがかかってて、バイスクルシャドーマスターズみたいな感じになっています。独特なデザインですよね。で、下面はサークルシティカードカンパニーのロゴと QR コードで、サークルシティカードカンパニーの URL が書かれてるんですが、サーバーがありませんとなっていたので、おそらくなくなってますね。で、 USB-CC アランガ TY 製で、デザインの場合ダッセル W カーシバルとなっています。それでは開封したいと思います。で、クロージャーシールがないのでこのまま開けます。お、クイックシルバーのロゴがフラップに入ってますね。こちら側がバック面かな、バック面から。じゃあ1枚目がダブルバックですね。2枚目が X ってなってますね。特殊カードかな、特殊な絵札カードが入っています。それでは表面いきたいと思います。はい、ジョーカーの方はクイックシルバーのマークで、リプリケートかな、いや、ここに書いてあるマークが若干違っているので、あ、なるほどね、ハートのクイーンと入っているのでカード当てで使えるようになってますね。で、これがバイスクルクイックシルバーのスペードのエース、ウォッチマンコードの方は入ってないみたいです。ここと同じピップスが大きく表示されているような感じになってて、配置の方は普通にバイスクのスタンダードと同じですね。で、絵札のカードが全部怪奇デザインになってるみたいです。モンスター的な絵札になってます。ん？あー、これはデザインじゃなさそう、印刷ミスですね。で、ダイヤ、他のエースも柄が入ったピップスになってますね。で、ダイヤの絵札、なかなかすごい顔ですね。クラブの絵札、全部ちゃんと顔が違ってるみたいです。どうだろう、デザインと思っていいのかな。若干傷っぽいんですけど、で、ハートの絵札、ハートは正面向いてますね。キングは横向き。で、ハートのエース、2018年のスタンダード54枚と、2018年のスタンダードよりも3枚分の厚みがあります。スペインの方は高品質、
弾力の方は反りがなくて少し固めです。ハロを入れてみます。ハロの方はスーッて入ってきますね。トライショナルカットはちゃんと入ってるみたいです。はい、バイスクルクイックシルバーを開封しました。まあ、一応 V2 という扱いだと思うんですが、箱推しの、ね、V1 の方と同じく2500個限定生産の限定品だと思います。ほとんど、ね、詳細がないのでかなりレアなんじゃないでしょうか。で、ところどころにカード当てで使える要素が、ね、いっぱい含まれているので、マジック用としてもかなり考えられて作られていると思います。それではジャンル分けします。厚みの方は3枚分の厚みなので厚い、品質の方はバッチリ高品質です。で、サークルシティカードカンパニーのメーカーコラボ、水品のデザインでいいのかな、まあとりあえずね、メタリックのコンセプトデザイン、もちろんレアレックコレクションで2500個限定なので限定生産です。バイスクルクイックシルバーでした。よろしければチャンネル登録、いいねボタンよろしくお願いします。それでは。